は免許の更新に免許更新センターに行ってみようと思っております。ただいま都庁前駅をあった A4 出口が最寄りらしい。 A4 出口はここをまっすぐで左のエレベーター登れってか、更新センター書いてあるね。あれ都庁本庁来たよ。けど A4 出口は右だね。出るのかな。出てみたけど、どういうことだ。中だよね。意味わかんないな。まあしょうがない。じゃあ中入ってみよう。第一本庁舎。あれなんだよ、そっから出てくればよかったじゃん。お、更新センターの文字発見。お、展望台あるね。総合案内コーナーなんていうのもあるんだな。お、螺旋階段までありますよ。あら、こちらの展望台は賑わってんね。お、更新センターの文字発見。あら、なんだあれ、スイカがいるぞ。帰りに寄らないとな。で、音、五輪のモニュメント、まだあったね。第二本庁舎がその先で、第二本庁舎来ましたが、受付、更新の方は受付しなくていいって。へー。で、ここじゃなくて、さらに先だと、タリーズがあったね。社食とかないのかな。なんだこれ、出口だ。入り口は、ここ並べってか。そうみたいだな。では、更新、行ってまいります。はい、終わりました。では、先ほどのスイカを見に行ってみようと思います。まずは、降りて、お、展望台混んでるね。なぜか、スイカ、きらびやかだね。何これ、全国のパンフレット揃ってる？で、今日は千葉のイベントやってるみたいな。そんな感じか。なるほど。ふりし？何が美味しいのかね。九州、沖縄、中国、四国、近畿、東海、北陸、関東、甲信越、北海道。関東のバラ園。行ったことあるのは、あんまりないな。あ、千葉、ドリプレガーデン、乗ってなかったね。残念。富里スイカか。不利じゃなかったね。トマト350円。安いんだか高いんだか全然わかんない。情熱カレー、どの辺が？なんでピーナッツサブレでスイカなんだろう。キューナッツ。ミカサ焼き、トミちゃん。カサブランカがなぜか気になる。そしてスイカだね、やっぱり。なんでだ？はい、ありがとうございます。試食だってさ、はい、ここでポリッと、ここでの感じじゃない。渡されてもさ、片手じゃ難しいのよね。カメラを貸してほしかったな。すげえパラパラ。効能がいろいろあるらしいよ。カリッカリで美味しいね。で、こちらが効能だそうです。馬が気になるんだけど、馬肉とか売ってたりするのかしら。全国のパンフレット揃ってましたね。まだ展望台混んでるな。社食みたいなものないかなと思ってるんだけど、見当たらないね。
どうしようかな。おお、こっちの展望台はお休みなんだね。なるほど。ここは東京観光案内？なるほどね。そういうこと。入り口。お、熊手って東京の名産なのかい？教えてください。何を？外国人におすすめしたい東京の島は大島しか行ったことないから大島です。こちらは多摩地区っていう感じ？宝船って東京の名産なのかしら？で、この辺が東京の島、はい、外国語対応のパンフレットに、この辺は下町っていう感じがね。で、これはなんだ？けん玉？何これ、御朱印？どういうこと？アニメ聖地？一応しとこか。都庁だね。88番列車なんだ。へえ。コミュニティバスな、難しいもんな。網羅できたらすごいんだろうけどね。これは何？梨の妖精？パクってんじゃん。これはなんだ？お、なんだ、ガンダムがいるぞ。なんでだ？ローカルグッズオブ東京。へえ、そうなんだ。知ってるものありますか？将棋の駒がちょっとおしゃれな感じね。江戸切り込み。お、パッションフルーツドリンクなんてあるんだ。へえ、あ、風鈴欲しいんだよね。このうちは知らないな。うお、三味線。お酒、東京芝の酒。へえ、そうなんだ。そんなに東京ってお酒あるの？知らんかったね。何？塩？味噌？醤油？あら、なんだ、調味料全部作れんの？と思ったけど、島って書いてあるね。そっか、だいたい島が作ってくれてんだな。あ、蜂蜜もある。蜂蜜欲しいな。あ、せんべい美味しそう。チキンカレーなんていうのもあんのか。だるまも東京の名産ですか？何、かっぱ橋七夕祭りなんてあったんだ。あ、展望台空いてる。じゃあ今のうちに行っとくか。あら、手荷物検査なんてあるんだ。ハロー。ハロー。OK、Thank you。はーい。英語で話しかけられた。こんにちは。はーい。先頭だよ。今日は南展望台だね。一回来たことがあるんだけど、前回はどっちだったのかな。ま、リニューアルされてるだろうからね。なんかゆっくりだなと思ったけど、途中から早くなったね。はい、45階でございました。さあ、どんなところかな。なんだこれ、都心。美味しいものあるかな。おー、やっぱ高いな。こう見えて高所恐怖症です。いろんな乗り物乗ったけどな。まあ、展望はいいもんね。恐怖におののきながらのサムネショット。最近は QR コードなんだね。あの辺は何かな。代々木公園とかかな。新宿御苑かな。いやー、見渡す限り外国人だね。なんかピアノの音が聞こえてくるんだけど、と思ったらこれか、
都庁思い出ピアノ草間弥生モデルなんだね。お、なんか反抗してる人いるね。さっきのと違うのかな、同じかな。あ、何、富士山、富士山見えんの、どこどこ。あら、ほんと素敵な富士山がよーく見えますわね。残念、今日は曇りだからな。そこは何だろうな。花粉の少ない森づくり、ゆり子の平平法案件のやつか。あ、何、レストランやってんじゃん、平日もやってるね。あ、じゃあ後でちょっと寄ってこっかね。ひとまずここでおやつ、席を確保してから。はーい、私が食べられるものはあるかな。カーペット上で食べないでください。おー、ワイルドだな。なんだ、アイスクリームしかないんだな。じゃあついでにお土産覗いて。何この寿司って、パッケージ詐欺ってやつか。あー、せんべいに、何これ、お茶、東京狭山茶。え、狭山茶って東京だった。七味もセンスがあって、うちわがあって。あー、お箸欲しいんだけどね。東京サブレ、どの辺が。あー、イチョウの形なんだ。ごまだれ餅は意味がわかんないな。お、マスキングテープ、上野のパンダ、でも私といえば招き猫、ハンカチと、お、ここにも招き猫おりましたね。あら、かわいい、にゃんこのこけし。パンダちゃんも負けておりませんよ。あらら、うさぎのお手玉、フニータも布にくるめばもうちょっと売れるかしら。ピカチュウとフニータ似たようなもんだと思うんだけどな。I love Japan. Me too.上野浅草。何、ご当地ステッカーなんかあったの？大田区あるかしら。さて、どうしようかな。誕生日だからね。こんにちは、プレミアムチョコソフト。チョコ、はい。はい。一つで。はい。450ではい。パスモでお願いします。はい。ありがとうございます。こちらでございます。はい。お隣でお出しいたします。はい。こぼした時用のティッシュとね。しました、チョコです。はい。ありがとうございます。コーンじゃないんだね。プレミアムってそういうこと？入れ物がっていう意味？ではお誕生日のサムネショット、お誕生日アイス、あーしていただきます。うーん、プレミアム。いや、サラリーマン風のおっちゃんがノリノリで弾いておりますな。誰か私にバースデーソング弾いてくれないかしら。ちゃんと先っちょが角っちょにフィットして綺麗に食べることができました。はい、バースデーアイス終了。ごちそうさまでした。しかしさっきからおっちゃんしか弾いてないな。なんかね、4時までなんだって。だからあと1人ぐらいね弾ける感じなんだけど、誰もいないな。私がピアノ弾けたらね。もしもピアノが弾けたなら、案件だな。何これ、お年寄りと不自由な方のトイレなんだ。そうなんだね。
じゃあレストランにでも向かってみようか。災害対応カップ？災害時何飲みたいかな、悩む。で、食堂はどこですか？現在地、あった。都民広場って書いてあったもんね。雨降ってきた。で、この道をまっすぐ行けばあるんだな。現在地、その先あたりなんだね。はーい。で、その辺らしいけど、レストランありそう？お、都民広場駅エレベーター。なんだ、地下1階なのか。ありがとうございます。で、レストランはどこですか？お、あった。まっすぐ行って右側だね。いやー、パスポート作る人いっぱいんだね。で、ここを右に行ってまっすぐ。なんかショップも入ってたね。で、1軒目は餃子屋さんかな。お休みだね。まあ他にもあるから、他のお店はどうかな。ここはラーメン屋さん。なんかここも準備中かな。あ、なんだ、4時はやってないのか。そういうことか、残念。そんなに高くないかな。東京特産食材、どの辺が香辛料ってこと。ラーメン屋さんだもんね。あ、サンラータンって書いてあんじゃん。スーラータンじゃなくてサンラータンで合ってたんじゃないの。お、お蕎麦屋さんがある。あ、ここも準備中だな。ランチカレー南蛮いいね。ランチ食べたかったな。何おすすめがある。新メニュー、盛り2枚重ね。そうなんだ。とんかつ伊勢、なんでだ。お食事メニュ ー、定食はいいけどさ、カツカレーもあるんだね。カキフライかな、ソールドアウトだけどな。産地証明書、何、山形の豚。なんで東京の豚を使わないんだ。なんか高いのかな。刀削麺食べたことないけど。あ、終わっちゃった。結局全部お休みだった。じゃあ私のバースデーディナーはセブンイレブンのイートインかな。